10月1日水曜日ということで、今日も練習動画の方を撮っていきたいと思います。今日の練習なんですけど、8000m のペース走ということで、ちょっと基礎的な持久力の練習やっていきたいと思います。10月の11日に 5000m の記録会に出場する予定で、そこで自己ベストの15分59秒更新して、目標はですね15分50秒を狙っていきたいなと思っています。ちょっとそこに向けて夏は結構ペース走の方できてなかったんで、しっかりですねある程度長い時間を速いペースで押していくっていうようなところを意識して今日は練習していきたいかなと思います。設定ペース的には3分30秒切るぐらいで、余力を残していけたらいいかなと思っています。でその 5000m 終わってから本格的に、ロードレースのシーズンが始まってですね、11月の末の筑波マラソンが、今シーズンのフルマラソンの初戦になりますんで、そこに向けてですね、しっかり、5000m 終わってからは走り込んでいくっていうような内容を考えてます。はい、今日は、10月に入ってですね、気温も20度25度切るぐらいなんで、暑さの方は問題ないかなと思うんで、しっかり走っていきたいかなと思います。はい、それでは練習開始していきます。よし、じゃあ 8000m 行きます。
はいオッケー